ここからですね、軍艦島まではね、片道が19キロ、大体40分ほどでかけて島の方へは向かっていきます。で、その前に高島という島があります。ここはね、一つで有人島になりますね。で、そちらで潮か模型をご案内して、その後ね、先軍艦島の方で行くことになりますので、お願いいたします。はい、ちょっとですね、風の方がね、先より出てきております。軍艦島はね、もう沖合の方になりますので、多分、揺れます。それで船酔い心配の方はね、遠くの方を見ておくようにお願いします。で、前方のお席の方は座席の前、横の方にですね、黒いエチケット袋がございます。で、後部席の方は、近くのスタッフがね、持ってますが、早めに声をかけてください。上の方にね、白とオレンジ色のフラみたいなものが
かわいいね。食べた？食べたの？特に階段のその下のところの人、ここ一番みんなかぶるからね。